はい、こんにちは。今日はですね、人生をより充実させていくためのコーチング理論のお話をしていきます。で、また人生を充実かよとか豊かさかよみたいなお話を思われる方もいらっしゃるかと思うんですけれども、やっぱりですね、人って十人十色千差万別っていうところがあって、これを守ればとか、これをやればとか、こういう考え方を持てれば幸せになれますよとか、豊かになれますよとか、充実感得られますよって一概に言えないんですよね。やっぱり皆さん自身の生まれ育ってきた環境が違ったりとか、能力が違ったりとか、スキルが違ったりとか、考え方が違ったりとかって、やっぱりいろいろな要素が踏まえられて、で、A さんが感じている幸せは B さんにとっては不幸だったり、 B さんが考えている幸せは C さんにとっては何とも思わないことだったりってやっぱりあると思うんですよね。なので、いろんな切り口、いろんな角度からこういうコーチング理論っていうものを使って充実感を得られる考え方とか行動とかっていうのはこういうものですよっていうのをお伝えさせていただいてます。ですから、もしかしたらこの動画をご覧になっている方の中で今日の話っていうのは全くハマらない方っていうのもいらっしゃるかもしれないし、一方でめちゃくちゃハマって、それのおかげで人生充実感得られることが得られるようになりましたっていう方も中に出てくるかと思いますので、今日はそういう方に巡り合うためにこの動画撮影させていただいています。よろしくお願いします。で、何が大事になってくるかっていうお話なんですけど、今日は二軸ですねのお話を二軸でお話をしていきます。で、まず一つ目っていうのは、皆さん達成感を味わうことができるものをとぜひ巡り合ってくださいっていうことですね。で、達成感っていうのはまず自分で感じ取るものです。で、自分が感じ取ることができれば、その充実感とか達成感っていうのを他の人たちも派生していきたいなと、この自分が得られている清々しさとか楽しさとか人生の充実感っていうのを他の人たちにやっぱり味わってほしいっていう風になって、達成感が得られるようになってくると、まずは自分のためだったっていうのが今度は人のためっていう貢献意欲っていうのが湧いてくるようになるんですね。そうすると、貢献意欲のおかげで、いろんな人と携わっていって、で、今度その人たちが達成感を味わえるようになったとしたら、あなたに感謝やお礼の言葉が来て、で、あなたはそれを受け取って、ああ、やってよかったなとか、自分がまず一生懸命やることで相手の人たち、他の人たちの達成感も味わわせることができてよかったなっていう風になるので、まずこの一つ目っていうのは、自分がまず達成感を味わうようにしましょうっていうことが大事になってきますと。これが充実感を高めていくために大切なこと、一つ目になります。はい、まあ、当然感情が人を動かしますから、はい、人間、特に人間っていうのは他のあらゆる動物たちと比べて感情というものを、まあ、当然他の動物も持ち合わせてますけど、感情を表現してそれを行動に移すっていうことができる生き物ですから、ぜひですね、感情を軸に達成感っていうものを味わうための行動っていうのを取るようにしていってみてください。はい、それから2つ目に不確かさっていうですね、要は不安とかっていうのを持つことが大事ですよと。で、人っていうのは充実感得られたりとか満足感を常に得られている状態だったら、別に今の状態から何か新しくスキルを身につけたりとか知識をつけたりとかっていう必要がないから、変わろうとせずに変わらないようにしてしまうんですね。で、そうなると皆さん自身が変わらなかったとしても、あらゆる環境とか周りの人とかっていうのは常に変わっていきますから、時代に取り残されてしまったりとか、自分が今まで幸せとか思って感じてきたことっていうのがだんだん感じられなくなってしまったりとかっていう風になるので、やっぱりある程度の不安を持つことっていうのは大事ですよ。それはなぜか、あなた自身が変化していくために必要なんですよと。じゃあその変化をもたらすために皆さんが何を大切にした方がいいのかっていうと、目的を持つことなんですよ。で、目的っていうのがやっぱり人を形成していくと。で、目的、つまりゴールが決まれば、そこに向かうための道筋っていうのが決まりますよね。つまりプロセスが決まりますと。ところが、ゴールが例えば A、B、C、D、E っていう風に5つあったとしたら、そこに向かうまでのプロセス、スタート地点は同じかもしれない。でも、プロセスは異なってきますよね。A には A のプロセスが、B には B のプロセスが、C には D には E にはっていう形で、プロセスが異なってきますよね。で、プロセスが異なってくると、今度は得られる知識とか得られるスキルとか過ごす時間とか、あるいは出会う 人たちとか時間の使い方とかって、あらゆるものが変わってきますよね。で、皆さんはその中でこの A、B、C、D、E っていうゴールがあって、それぞれのプロセスがあって、どの道を進んでどんな人と出会いたいですか、どんな知識を得たいですか、どんなスキルを得たいですか、どんな時間だったら満足感、充実感得られますかっていう話なんですよね。はい、で、もしかしたらあなたが決めたゴールとかプロセスにはその欲しいものがないかもしれない。でも決めない限りには得たいって思うものが見つからない可能性もあると。じゃあ
ゴールを決めることが大事なんですか、プロセスを決めることが大事なんですか、何が大事なんですかっていうと、ゴールもプロセスも決めることが大事ですよ。だから目的が人を作るっていうことが言えるんですよ。さあ皆さん、これまでの動画の中で目的を持つことって大事ですよ、ところが目的っていうのは不確かなものがいいんですよっていうふうにあるんですけど、結局は皆さんが得たいものとか過ごしたい人生っていうのはどういうものですかと、でそれが得られたりとか体験できるプロセスやゴールっていうのは何ですかっていう、こういう逆算の仕方っていうのをぜひしながら、皆さん自身のですね、今言ったら達成感を得られるものと、それから不安をある程度感じられるものっていうのはぜひ定めていってほしいんですね。それができたら今度はあとはゴースタートをしていくだけですから、じゃあ次回の動画では、じゃあ目的も決めました、プロセスも決めました、で自分はこの二軸を大事にしながらプロセス歩みを進めていきたいと思います、でスキルを習得して出会いたい人と出会ってこういう時間を過ごしたいと思いますと決めましたと、じゃあ決めたはいいけど実際に行動ってどう取っていったらいいの、行動を取ること自体がやっぱり不安なんですよね、怖いんですよねっていう方に向けて、次回の動画でなぜ、始められる人はパッと始められるのかっていう、その行動力についてのお話をしていきたいというふうに思います。ですので、次回の動画で、まあ、これはパート1みたいな感じでパート2で完結していこうというふうに考えてますから、この動画を見て、次が気になる行動力を身につけたいという方はですね、ぜひ次回の動画を見ていただけたらというふうに思います。本日はちょっとこの辺りで切らせていただこうと思います。ということで本日も最後まで動画をご視聴いただきまして誠にありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。またね。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。